はい、こんにちは、海坊主です。今回のファーミングシミュレーターですけど、今回からね、新しいマップを始めます。で、今回選んだマップは前回と前々回とかね、回ってたマップではなくて、まあ別のマップになりました。結局フェルスブランっていうね、ファーミングシミュレーター19の頃にあったマップらしいですけど、まあ確かにね、うっすらこんなマップあったなぁなんていう風な感じで覚えてます。やっぱね、もともと公式マップとしてあったマップっていうのはね、いろいろいい調整がされてたりするんで、いろいろ程よいんですよね。一瞬ね、オーベイロンでもう一回やってみようかななんて思ってたけど、こっちのね、フェルスブランに決定しました。で、マップの全体像はこんな感じです。まあ程よい畑があったり、でかい畑があったりと、まあ畑の数はね、そこまで大きくないけど、マップの作り込みはね、あるよって感じです。で、まあ主要施設はね、この南部に固まってるかなって感じで、で、鉄道も、まあ公式マップってだけあってね、鉄道も通ってます。はい、まあなんでね、とりあえず今回はこのマップで始めていきたいと思いますので、それでは本日もよろしくお願いします。はい、ってことでね、まずはね、最初にとりあえずこの31番、ここが本拠地っぽいんでね、ここを買いたいと思います。はい、15万ユーロですね。はい、で、まあ一応ね、設定とかはまあそのままね、引き継いでおります。あれをね、前回のマップと同じような設定で、基本設定はで、いろいろね、最初からあるんですけど、こちらはね、一回全部売り払いたいと思います。はい、これがね、所有アイテムになるんですけど、まあトラクターフェント2台、こちら売却です。6万ユーロ、でこっちも6万ユーロ、でトラクター中マッセイですね、でこちらも売却です。7万7000ユーロ。で収穫機もね、ドイツファールのね、バニラのやつがあるんですけど、これも売却。車は一応持っとこうか。でトレーラーは一応売却、一新したいんでね、最初からあるやつじゃないで、あくまでも、まあ、自分好みのやつをね、導入していきてってことですよ。はい、まあ、全部売り払うとね、72万ユーロになりました。で他にもね、こういう風にアイテムがあるんですよ。これ全部換金していきましょうか。はい、そう、分かりやすいところにね、転がってるんでね、これもね、微妙にね、お金がね、それぞれ違うんですよね、もらえるお金が。あ、でも1000ユーロか、5万ユーロぐらいもらえてたと思ったんだけどな、前は。ってことでね、売却終わりました。じゃあとりあえずね、拠点を作っていきましょうか。ここタイルみたいの貼ってあるけど、全部こっちの舗装にしときましょうね、アスファルトに。さあ、どうね、立てていこうかなって感じですけど、ここが多分家でしょうね。ちょっと車どかそうか。まずね、建物、農場の母屋ですよね。これが多分ね、ぴったりサイズなんでしょうね、多分。でもまあいろいろあるんでね、見てみましょうか。これもでかいですよね。ただなんか違うんだよな。これも一応農場の母屋なの。どう考えてもなんかガレージにしか見えないんだけどね。こういうログハウス的なやつとかもあるけど、雰囲気が合わないよね。で、こういう朽ち果てたバスを改造した家とかね。うん、こういう家もあるし、こういうでかい、なんかいろいろ掛け合わせたような家もあるけど、まあやっぱ無難にね、これにしときましょうね。15万ユーロ。はい、まあとりあえずこんな感じでいいでしょう。
で、まあこっちのガレージにね、あれを入れとくんですけど、その前にね、ここだけちょっとコンクリートにしときましょうか。はい、こんな感じでいいかな。お、ここにもなんかアイテムありましたね。で、まあ自家用車はね、一応ガレージの中に収めといて、はい、で、まだ装飾の続きですね。あ、でもいいですね、今度のマップはさ、ちゃんとこれと同じ草が使えるからさ、あの色分けされなくていいですよね。はい、こんなもんでいいかな。中で若干草生えちゃうけどね、まあしょうがないでしょう。で、あと若干のね、木も植えましょうか。この柳的な木ね。まああんま植えすぎない程度にね。はい、で肝心のね、ガレージですよ。ガレージ、そんなお金かけね、かけらんないからね、最初から。ここはいかにもつなげてください的な畑だよね。一応買っとこうか。こっちいくらすんの。まあ同じくね、15万ユーロぐらいなんで買っときましょう。これもね、ちょっと畑拡張したりとかするんで、まあちょっとあれでしょう、それも考えながらやっていかないとね。で、格納庫ですけど、あんま高いやつをね、最初から買えないんで、まあ、モッド系のね、安いやつにしときましょうか。これもね、4万ユーロですからね。でも、ちょっとこれ、でかすぎだな、最初から。3万5000ユーロの、こっちにしましょうか。まあ、なんでかって言ったらね、サイロ立てる部分が欲しいんですよね。はい。で、これどうしようかな。同じくね、アスファルトで塗装し直しときましょうか。はい、 OK ですね。もう39万ユーロか。はい、じゃあ次はサイロですね。やっぱね、一応ね、サイロは建てとかないとね、最初工場建てられたりとかしにできないんで。でもサイロっつうとね、いろいろあるけども、ほぼほぼ一択なんですよね。まあ、たまにはね、違う形のサイロも立ててみたいんですけどね。あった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 。サイロはやっぱこれですよね。もうほら、これだけでいっぱいいっぱいですね。やっぱ最初からこんなでけえのいらねえか。容量はね、捨てがたいんですけどね。ちょっとね、変えましょう、やっぱり。はい、これでいいや、サイロは。今までね、使ってこなかったやつですけど、まあここで開けて、こっから取り出すってタイプですね。はい、それでは早速ね、農業機械買いに行きましょうか。収穫機からですね。まずは収穫機どれにするかですけど、値段とね、バランスを考えなくちゃいけないんでね、最初からそんなでかいの買えないじゃないですか。だからもうモッド一択なんですけど、で、モッドはモッドでね、どのモッドにするかですよね。さすがにね、今回はいきなりね、レトロ使うとかそういうことはする予定ないんで、まあ一番高い買い物なんですけど、どれにするかですよね、ほんと。まあクラースのね、ここら辺あたりがちょうどいいんでしょうけどね、値段的に15万ユーロとかじゃないですか。だけどこれ前回もね、使ってた記憶があるんで、これいいですよね。7500リットル入って7万ユーロ。価格帯はね、チート的な感じですけど、このドイツファールはちょっとチートですよね。見た目はほら、あのバニラのね、あのドイツファールに見えるけど、馬力が532馬力、43キロ出て、収容量もね、18,500 ときたもんだ。
さすがにこれはね、ないな。これにしますか。8300、258馬力。